わってしまいましたが、今月から仕事環境が変わってまた時間ができるようになったので、またどんどん動画上げていきたいと思います。今後ともどうぞよろしくお願いします。ということで今回取り上げるのは、先日情報解禁されました JO1 8枚目シングルヒッチハイカーの情報まとめです。2024年5月29日水曜日発売。ちなみに7枚目シングルは1年前に発売されたタイガーなどが収録されているトロピカルナイトでした。ということで、これはカムバックなのかとジャムをざわつかせたブルーレイシングルいわきはシングルじゃなかったってことになるんですかね。まあシングルなんだけどね、扱いが謎ですね。ということで8枚目シングルヒッチハイカーの以下6点について細かく見ていきましょう。まずは収録曲についてですけれども、公式サイトでの紹介文です。愛を探して旅立つヒッチハイカー。夢と現実の境界を越えて輝く明日に向かっていく JO1。8枚目のシングルヒッチハイカーは青春で直面する厳しい現実の中でロマンを探す旅路を愛を探して旅立つヒッチハイカーに例えて表現。どこにあるのかわからない愛を探して旅に出たり、愛する人への勇気を出して告白したり、時には誘惑するなど、今作では様々な愛の形を歌いながら青春を生きる人々の愛を応援する一方、その全ての旅の過程が青春のロマンだということを示しています。ファンキーなビートとライブサウンドが目立つタイトル曲ラブシーカー。オルタナティブロックジャンルのエネルギッシュなテストドライブ。新たな組み合わせでさらに多様な JO1 メンバーの魅力を堪能できるユニット曲シュガー、ライドトゥーユー。 CN ブルー、ジョン・ヨンファ作曲、メンバーの純喜が作詞に参加し期待が高まるレモンキャンディー。ヘアケアブランドソルレタイアップソングのアクアの全6曲を形態別に収録しています。ということで、ラブシーカーとテストドライブはバンドっぽい感じなのかな、サウンド的に。オルタナティブロックってさ、いいよね。いや、気になる。あとさ、ユニット曲2曲新たな組み合わせでってさ、どういうこと？前回とは別にってこと？前回はなんかダンスと歌で分かれた感じだったよね。そして純喜くんが作詞のレモンキャンディーなんですが、作曲のジョン・ヨンファさん、俳優としても活躍されてまして、マロンの中ではイケメンですねのギターの方で知っておりました。ちなみにイケメンですねはプロデュース48や日プ女子のトレーナーをしておりましたイ・ホンギ先生がね出てるんですね。もう役がねイ・ホンギ先生そのまんまって感じでね素敵でした。ちょっと話題それてしまいましたが、ジョン・ヨンファさんのお話に戻りまして、ご本人様も X でポストしてくれて、結構ヨンファさんのファンの方々が楽しみですっていろいろコメントしてて、あと韓国のもちろんね本国のファンの方も多いから、いろんな方に JO1 の曲聴いてもらえるチャンスだよね。すごいよね。そしてアクアはもうエンドレスで何回でも聴いて堪能できる曲ですよね。 JO1 の楽曲では珍しく日本制作ということで、いやもうこんなに素晴らしい楽曲作っていただき、本当に制作陣の方々ありがとうございます。そして作詞家さんが YouTube でセルフカバーの動画アップしてるんですよ。JO1 とはまた違うしっとりした感じで素敵です。気になる方はぜひ聴いてみてくださいね。続いて携帯別 DVD 収録内容と特典の紹介です。初回限定版 A、初回限定版 B、通常版と並べてみました。スマホで見てる方ちっちゃくてごめんなさい。まず曲がね、携帯別でラブシーカーとテストドライブとレモンキャンディーが基本入っていて、ユニット曲2曲とアクアが別々となっております。そして特典が共通して応募抽選券、シリアルナンバーが1枚、
と B がトレーディングカード1枚、セルカトレーディングカード1枚、シートステッカーもランダムでつくという、どんなのか気になりますね。で、通常版がセルカトレーディングカードラブバージョン1枚、セルカトレーディングカードシーカーバージョン1枚。これね、結構セルカってね、いいよね。なんかメンバーの素の笑顔が見れる感じが好きです。そして注目すべきが DVD 収録内容ですよ。 DVD01 愛のビンゴを探せラブミッションハイカー前編後編、こういうねわちゃわちゃした JO1 が見れる DVD 特典っていうのはデビュー当時からついていたんですけれども、02番のライブ映像がね豪華じゃないですか。初回限定版映画16ライブパフォーマンス、いいよね。16大好き。去年のセカンドアリーナライブツアービヨンドザダークの東京有明アリーナ夜公演、そして初回限定版 B の方が流星ライブパフォーマンス、これも去年のツアーの大阪城ホール公演。いや、いいよね、ライブ映像見れるの嬉しい。続いてプレミアムプレショーケース、やったー。去年の9月のアルバムの時にはショーケースがなかったので、約1年ぶりのショーケースですっごく嬉しいです。このままショーケースなくなるんじゃないかと心配しておりました。で、概要が東京と大阪で2公演。東京公演は5月1日水曜日、ご招待人数合計1300名様1回スタンディング。大阪公演が5月9日木曜日、ご招待人数が合計1200名1回スタンディング900名様、2回指定席300名様。そして応募なんですけれども、今回は発売前の予約になりますね。8枚入りシングルヒッチハイカーを対象オンラインサイトでご予約ご応募いただいた方の中から抽選で、さらにその中から東京大阪公演各会場11名様ずつはショーケース終了後に実施するミート&グリートにご招待いたします。また予約キャンペーンにご応募いただいた方は漏れなく全員にお申し込みいただいた公演、東京または大阪どちらかのショーケースの後日配信をご視聴いただけます。公演当日のライブ配信は実施せず、後日配信として公演の模様を配信いたします。ということで、去年まではねリアルタイムで配信見れたんですけれども、今回は後日配信ということです。マロンはもちろん東京も大阪もどっちも応募しますよ。で、ここからが重要です。結構のんびりしてると締め切りすぎちゃってることとかあるからね、急ぎ目に皆様ご準備いたしましょう。ということで、エントリーコード付き商品ご予約期間が3月14日木曜日もう始まってますから、4月1日月曜日の正午12時までキャンペーンサイトの URL およびエントリーコードご案内が4月5日金曜日までにご案内予定。Amazon でご予約いただいた方には3月31日より順次ご送付となります。なおキャンペーンサイトは4月5日金曜日以降オープンとなりますのでご注意ください。で、5日にオープンして応募締め切りが4月12日金曜日23時59分まで。抽選結果ご案内が4月18日木曜日20時頃。そしてエントリーコード配布オンラインショップがこちらですね。タワレコ、HMV、ソニーミュージック、楽天ブックス、Amazon、ツタヤ。応募される方は事前に公式ホームページでよくチェックしてみてくださいね。続いて応募抽選券シリアルナンバー特典ですが、今回すごいよ。ヒッチハイカー賞個別助手席トーク会。初並みシングルヒッチハイカーにちなんで JO1 メンバーが乗る車内の助手席に座っていただき、トークを楽しんでいただく企画です。関西、関東会場ともに各メンバー10名様合計110名様って、これいいね。いやー、いい。なんか想像しただけでドキドキしちゃう。ルキタンの隣に座りたい。S 賞プレミアム全員オフラインサイン会。
メンバー全員とのファンサイン会、待機中指定の時間内に動画、写真撮影が可能です。よくね、韓国のアイドルで見る光景だよね。関西、関東各会場50名様。A 賞個別オフラインサイン会、関西、関東各メンバー30名様、合計660名様。B 賞個別オフライントーク会、関西、関東各メンバー300名様で合計6600名様。そしてこの各オフライン会の開催日が関西会場6月22日土曜日、関東会場6月23日開催予定。6月23日、たくみくんの誕生日やね。そしてオンラインもございます。C 賞個別オンラインサイン会、各メンバー40名様、合計440名様。B 賞個別オンライントーク会、各メンバー400名様、合計4400名様。C 賞 D 賞開催日が6月30日日曜日開催予定。応募期間が2回に分かれてまして、1回目が5月28日から6月2日まで、当選発表が6月7日、2回目が6月3日から6月9日、当選発表が6月13日。こちらもね、公式ホームページの注意事項をよく読んでお申し込みくださいませ。そしてチェーン別購入者先着特典、どのお店で買うかっていうのがね、結構決め手になると思うんですけれども、これはざっくり見ていきますね。どの店舗も3形態セット購入での特典のようです。タワレコトレカ、HMV クリアトレカ、ツタヤポストカード、楽天クリアファイルってこんな感じですね。ステッカー、クリアポスター、これいいね。フォーチュンミュージック3形態セット購入で各メンバーソロカットデザインの収納ボックス。Amazon メガジャケ、その他一般店告知ポスター、ソニーミュージックショップ、L1 集合生写真、ラプネオンライン、クリアポストカード、JO オフィシャルストア、大カットステッカー。さらにダブル特典限定アイテム抽選キャンペーンも実施。詳細は JO オフィシャルストアをご確認ください。ということで、特典の絵柄は後日公開いたしますということで、そちらも楽しみですね。そしてコンテンツスケジュール、これはアーティストフォトとかミュージックビデオとか、そういったものがいつ公開されるかっていうものなんですけれども、ちょっと量が多いので気になった部分を抜粋いたします。はい、拡大ドーン。まずね、ジャケットフォトとアーティストフォトの公開が4月1日以降なんだよね。結構遅いよね。でも発売が5月下旬で、多分さっきの予約の特典とかの関係とかで発売発表早くなっちゃってる感じなのかしらね。気長に待ちましょう。そして4月9日、パックショット。パックショットって何ぞやってなるんですけど、これ INI のパックショットなんですが、こういうパッケージとタイプ別の中身が紹介されるわけですね。今回 JO1 初めてですね。楽しみ。そして5月27日、ラブシーカーライブパフォーマンスビデオ公開。ライブがついてるってことは、ライブのパフォーマンスってことだよね。ショーケースの映像かな、きっと。楽しみっす。ということで、3月16日現在の情報をご紹介いたしました。まだアーティストフォトがね、公開されてないのでね、ビジュアルがどんな感じなのかめちゃめちゃ気になりますね。